によって犯罪になり得るんだと、行政がそういうことに対して厳正に対処するということの姿勢を示す。嘘の報告書を提出された福岡県は公衆浴場法違反の疑いで福岡県警に刑事告発しました。レジオネラ菌はもう一般細菌でどこにでもいるというような、なんか軽い気持ちがあったもんでですね。専門家は温泉施設だけでなく家の中でもレジオネラ属菌に気をつけなければならない場所があるといいます。お風呂の手の感染っていうのが非常に多いです。レジオネラが住みやすい環境ということになって、レジオネラ属菌は浴室に生息する微生物の中でも大量繁殖しやすいと言われ、一晩お風呂のお湯をそのままにしておくだけでおよそ1000倍に増える可能性があるといいます。さらに浴室の中でも特に菌が増殖しやすい場所があるといいます。その場所は普段使っているシャワー、そこはレジオネラ属菌が増殖しやすい場所とも。浴槽だけじゃなくてお風呂の配管だとか、そういったところは非常にバイオフィルムが作られやすくて、ちょっと掃除をサボると風呂場に出てくるぬめり、ここはレジオネラ属菌が増殖しやすい場所。シャワーヘッドも水を使っている以上ぬめりはこびりつくとも言われています。清掃業者によれば6ヶ月に一度はシャワーヘッドの清掃を呼びかけています。福島第一原発からおよそ4キロ福島県双葉町の沿岸部です。この双葉町では去年8月に町の中心部の一部で避難指示が解除され、再び住民が暮らせるようになってから初めての3月11日を迎えています。今年は例年と違い、町主催の追悼式典は行わず、代わりに献花台が設置されています。式典を見送った理由について、避難生活が長引く中で年々参列者が減っていることなどが挙げられています。復興庁が行ったアンケート結果によりますと、町の福祉そして医療買い物など生活環境面で不安があるため町に戻らないという人が増えています。さて今日ですね、献花に訪れた人に話を伺いました。その方によりますと、やはり周りの人が戻らない中で自分たちだけが戻ったとしても地域のつながりがないからなどとも話していました。ただ町では企業の進出がこれから20社を超えることも背景に、移住者の数も40人以上に上っています。双葉の町づくりは少しずつ進んでいます。将棋の藤井聡太五冠に羽生善治九段が挑む王将戦七番勝負第6局1日目が佐賀県上峰町で始まりました。勝敗は明日12日に決まる見込みです。20歳の藤井五冠に将棋界のレジェンドでタイトル通算100期を目指す羽生九段が挑む王将戦七番勝負。藤井五冠の3勝2敗で迎えた第6局1日目は午前9時から羽生九段の先手番で始まりました。ここまでの5局は全て先手番が勝利していて、羽生九段の戦い方に注目が集まっています。関連死も含めおよそ2万人の死者が出た東日本大震災から12年です。新たな街づくりが進む一方、被災者の心の復興や住民の街への帰還が進まないことなど課題は残されたままです。中継です。岩手県陸前高田市に整備された防潮堤に来ています。
岩手県では東日本大震災で5144人が亡くなり、このうち県内で最も多い1606人が犠牲になったのがここ陸前高田市です。こちらには高田松原津波復興記念公園があり、奇跡の一本松や被災した宿泊施設など5つの震災遺構を見ることができます。そしてこちらの防潮堤の先をたどっていきますと、あちらに見えますのが献花台です。今日は朝から多くの人が訪れ、静かに手を合わせていました。なんか短かったですね。あっという間に過ぎたような感じです。今の方が辛いですよ、正直。あの震災すぐの時よりは今のこの落ち着いてしまった時の方が辛いっていうか。県内の被災地はハード面の復興がほぼ終わりましたが、震災の風化が懸念されています。教訓をどう伝えていくかが今後の課題になっています。宮城県石巻市の復興記念公園です。私の後ろにあるのは、震災の翌月から津波には負けないぞという住民の思いを込めた設置された看板があります。今年もここでは追悼の集いが行われています。かつてここには1800世帯4500人の人々の暮らしがありました。今は津波の恐怖を伝える伝承施設などが整備されています。津波被害が最も大きかった石巻市、慰霊碑には石巻市内で亡くなった3704人の方々の名前が刻まれています。やっぱりなあ、生きてたらと思いはあるさ。子どもたちに伝えていくってこと大事なんだよな。地震来たら逃げろとかね。宮城県の復興関連の予算は新年度震災直後の70分の1にまで減っています。それでも残っているのが心のケアなどに関する予算です。あれから12年が経ちますが、心のケアというものはこれからも継続した取り組みが必要です。 WBC 侍ジャパンが2連勝でスタートし、グッズや飲食などの関連商戦がさらに盛り上がりを見せています。もうあのウキウキとされてますけれども、めっちゃしてます、はい、大谷選手がどうしても手に入らなかったんで念願かなって嬉しいです。こちらのスポーツ用品店では公式グッズの販売開始に合わせてレプリカユニフォームおよそ1000枚が入荷しましたが、翌日には完売しました。野球フロアの来店客数はおよそ3倍に増えているということです。オフィシャルユニフォームパートナーの水野は、予想を上回る注文に品切れが続いている状況で、一人でも多くの人に渡るよう生産を進めているとしています。また宅配ピザ大手のピザハットは、全店舗で人員も食材も 1.5 倍に増やして対応しています。女子大学生にタリウムを摂取させ殺害したとして男が逮捕された事件で、重症化するまで数時間かかっていたことが分かりました。男が関与を隠すため作用する時間を考慮していた可能性があります。宮本一希容疑者は去年10月大学生の浜野日菜子さんの自宅で浜野さんにタリウムを摂取させ殺害した疑いが持たれています。警察によりますと、浜野さんの両親が自宅を訪れた時点では浜野さんは咳は止まらないものの意識はあり、重症化したのは数時間後だったことが新たに分かりました。両親は当初持病の喘息の症状と考え病院に向かっていたところ、浜野さんは嘔吐、到着時には呼吸不全に陥っていたということです。警察は宮本容疑者が自身の関与を隠すためタリウムの作用時間を考慮して摂取させた可能性があるとみています。新型コロナの感染症法上の位置づけについて分類を5類へ引き下げることに伴い、加藤厚生労働大臣は治療薬の公費負担は9月末まで継続する一方、検査は自己負担とする方針を明らかにしました。限られた医療機関による特別な対応から幅広い医療機関による自律的な通常の対応に移行すると。5月8日から5類に分類されることから、医療機関は
季節性インフルエンザと同じ最大で6万4000箇所での対応を目指します。新型コロナ患者であることを理由に診療を拒否できなくなります。9月末までは治療薬は公費で賄われ、入院費用は自己負担になるものの、月に最大2万円を軽減する措置を設けます。一方で検査に関しては自己負担となります。茨城県では水戸納豆早食い世界大会が4年ぶりに開催されています。さあ、始まりました。この大会は水戸市の特産品である納豆の PR を目的に2001年から開催されています。午前10時半から始まった予選では、納豆ご飯完食の速さを競い、男性女性のそれぞれ上位10人が納豆だけを食べる決勝に進みます。納豆を粘り強くかつ早く完食した人が世界チャンピオンになるということです。宮城県南三陸町です。43人の方が犠牲になった旧防災対策庁舎には今年も町の方たちが追悼に訪れています。その近くの今月オープン6周年を迎えた三三商店街にはこれまでに330万人以上が訪れ、全国の人たちに南三陸の魅力を伝え続けています。あの日津波が襲ってきた福島県いわき市の久野浜です。海岸の前に立つ神社には石碑が建てられています。大地震が起きたら大津波来る、すぐ逃げろ高台へ、二度と同じ悲劇を繰り返さない、その思いが込められています。そして岩手県宮古市の太郎地区です。
あの日津波は10メートルの防潮堤を越え町を飲み込みました。今も津波の恐ろしさを伝え続ける防潮堤、今年も多くの方が犠牲者への追悼に訪れています。決して忘れることのできないあの日あの時、東日本大震災から12年、まもなく発生時刻午後2時46分を迎えます。先月終わり、ダイバーが飛び込んだのは女川の冬の海。冷たい海を深く、さらに深く。目指す先は水深36メートルの海の底。横倒しになった車に絡まったロープ、本のようなものも。そこは津波で流された12年前のまま。実際ね、時間経つとどんどん難しくはなるんですけども、まあこのどっかにね、妻いるのかなと思うと、まあ、やっぱり海に潜ってるだけでもね、まあいいかなと。再度、水中、捜索を行います。震災から2年後の捜索、その様子を見つめる高松康夫さん。妻の優子さんが津波に飲み込まれ、行方がわからないままとなっていました。ここまで来たらね、無事ってことはないと思うんで、もう分かってることなんでね。であればせめて遺体のその遺骨の一部でもね、連れて帰りたいっていうのはやっぱり思いがありますね。12年前、海の近くにあった銀行の行員だった妻優子さん。高さおよそ14メートルの屋上に避難しましたが、想像を超える巨大津波に飲み込まれました。唯一見つかった優子さんの証、携帯電話には津波到達直前に屋上から送られたメッセージが残っていました。大丈夫？帰りたい。辛かったでしょうね。もしかしたらその時にもう覚悟したのかなと思うとね。この手で